いはい、初見のポイントだからちょっとね、魚探掛けしてから。ここはどうだろう、見えるところは何メートルぐらいだろうね。でもホッコってすごいクリアだから、この結構そこ見えてる感じで何メートルか。へえ、 2.5 メートルもあるんだね。2.4 メートル結構ね、足元から水深がありますね。水温はね、まあ、ちょっと馴染んでから、外気温21度もあるよ。あったかいわ。これどんどん魚刺してくるよ。ちょっと見てってみますね。あのオレンジ色の玉見えるかな、あの浮いてるあたりで 3.1 メートルぐらいだったよ。おお、そこになんか映るね。ね、春のスポーニングの時なんかにバッチリの地形なんじゃないかな。こう深いところから浅いところに魚が刺してきてね。ちょっとあらかた地形を調査してから釣りをスタートしたいと思います。初めての場所だからね。でも見た目多分シャローフラットが広がってくれるといいな。全体に3メートルで底固めでっていう感じかな。もうそこら辺は駆け上がりだな。この駆け上がりまで釣るかどうかだけどね。まあ沖の沖でいいと思うんだけどな。さらにルアーの限界届くあたりまで投げたら水深 3.7 メートルいいね。まあおよそ4メートルぐらいのところから4メートルぐらいのところから3メートルフラットがしばらく続いて、ここら辺から3メートルになるはず。でも実際にルアーが届いて狙えるあたりは4メートルフラットかな、この感じだと。魚は全然映んないね。はい、
はい。来ましたよ。よいしょ。よいしょ。来ました。カバースキャット丸飲み関係田中メソッド。いや今日それだって。いやー、ポイント移動1投目ねえ、ほっこっぽいお腹ぽっこりさんねえ、ちょっとカバースキャットすごい飲まれちゃってるけど、わおねえ、いや小ぶりだけどちゃんと琵琶湖の形してるんだね。そうですね。いやー、ほっこバース、そしてオリジナルアワビオリジナルアワビイエイイエイ、ありがとう。はい、ありがとうございます。はい、というわけでね、琵琶湖編なんですけども、タックルのところね、忘れないうちに、まあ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 、釣り道具はこれのね、前の動画なんかでもね、何回も取り上げてると思うんですけども、リールは、ゴライアスのハイギアのモデル、これに、バリバスのアブソルートの20ポンドを入れて、竿はね、自分で作った、オリジナルの、なんだろう、重めバーサタイルロッドだよって言って、こういう組み合わせなんですけども、最初のポイントから移動してですね、で新しいポイントね、いろいろ探してこうぜっていうところで、またこちらですね、ディーパーを使って、水温とね、あとは地形変化なんかを意識してね、釣れる場所を探して見てみました。まあいくつか投げて、春のね、スポーニングのバスとかが大好きそうなね、4メートルから3メートルぐらいのフラットエリア、これをね見つけることができたので、ルアーのところはですね、これカバースキャットの、3.5 インチですね。まあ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 、本当不思議な使用感ですよね。これアピールしてんのかな、魚見えてんのかななんてね、心配になりながらアクションし続けるわけなんですけども、もう魚しっかり見てるんでしょうね。今回もね、2ジャーク3ジャークみたいな感じでね、じっとりと攻めていたところを糸がグイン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 グイーンってね走っていって合わせたところ、結構ね、長さはなかったんですけども、腹パンパンのね、すごい嬉しい魚、これが釣ることができました。でまあね、このカバースキャットで何匹か釣ったっていうタイミングで、いよいよねちょっと試してみたかった釣りなんかもね、トライしてみますので、またね他の動画の方もよろしくお願いいたします。はい、というわけで本日の釣りコー TV はこちら、デプスのカバースキャット、3.5 インチですね。春先のスポーニングエリアでじっとり泳がしていたところを
プリプリのバスが釣れてくれたよって、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。また会おうぜ。